はい、はい、3日目です。で今日は、なんか、まあ、なんかファン感謝祭みたいな感じで台湾の、まあ、人とね、あのファンの人と交流する感じのとか、あと記者会見みたいな、あの V にもね記者会見ってあるんですよね、うんうん、そうで、なんかすごいね、私の、3年前とかに撮った、うん、あのポスターみたいなのが、うん、あの下にでっかいポスターみたいなのが貼ってあって、心の中で、あ、これ3年前なんだなと思いながら、なんかまた面影がちょっと違かったりとかして面白いですね。はい、いやちょっと楽しみですね。結構やっぱね、夜市とか歩いてたらやっぱ話しかけられますね。ね、写真撮っていいですか？そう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 、やっぱ分かるんだなって思いました。さすがに、そう、みんなね、なんか嬉しい、なんかスパッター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 スじゃあ次もアンスと引き続き頑張りたいと思います。はい。なので3日目なのにめっちゃ元気。すごい。頑張ります。頑張りましょう。頑張ります。はい。なんか台湾のなんか日本人の YouTuber の人がちょっとコラボ撮っていただきます。怖い。ああ、どういうこと？ちょっと、背中をしてる。言葉がいい。撮られてる。知らない YouTube。台湾を中心に発信してる人です。プライベートな一面。見てるだけなんで。はい。新しいインタビュー。今日の、昼お昼ご飯は。このね、ちょっとね、小籠包と、あと、このね、チャーハンがちょっと有名らしくて、で、あと、この卵みたいな、なんか結構これ、面白くて、なんか、可愛いの、黒くて、そうと、あと、私のエビプロテインを飲みます、ちょこちょこ飲んでます、はい、トリュフ入りの小籠包らしい、そう、トリュフ入り、トリュフも入ってる、なんかすごいね、匂いがね、うん、これからいただきたいと思う。なんかさ、私思うんだけど、うん、ここ来てすごい思ったんだけど、うん、周りの人が、うん、なんかすごい私たちの日本語って聞こえないじゃないですか、うんうんうん、だからなんか自信持って喋るから声大きくなりがちかもしれない。なんかいい意味でこう結構なんか内向的っちゃ内向だけど、今なんかすごい解放されてる、解放されてる、そう、すごい。昨日もスーパーでビールビールあったそう、あ、ビール、台湾ビール、台湾ビールって音量が、そう言ってましたよね。そう、みんなね優しいし、でこれからなんかあの記者会見みたいな感じのやつをやる感じですね。で、あの翻訳してくれる人がいるので、それでやっていきたいと思います。だから台湾がなんかどんどん好きになってめっちゃ楽しい。最高ですね。いや今日のでも終わったら夜市も行きたい。また夜市行きたいで、今回の明日も終わったらでもしたい。いっぱいしたいことが。したいことがいっぱい。また引き続き頑張ります。じゃあこれからレッドカーペット歩いていきたいと思います。はい、いやーなんかすごい、本当に私すごいレッドカーペット歩けるってすごくないですか。いやもうハリウッド女優かなみたいな、ハリウッド女優みたいになっちゃった。アンヘイチェンエイリバート申請4名申請4名担任線上平台 AV Plus 的年度代言人，现在慢慢的走上我们最美的红毯，衬托她最美的肌肤、最棒的容貌。她也是 AV Plus 上老司机们最喜爱的女优榜第一名。各位朋友，现在加入 AV Plus 就可以获得七天免费的 VIP， 让你无时无刻高清观看日本正版授权。喜爱声音优美的粉丝朋友们，一定要支持 AV Plus， 我们的掌声欢迎声音优美现场朋友，掌声鼓励。こんにちは、深田恵美です。今回は、AV プラスのイメージガールになりました。すごいね、今回は、台湾唯一の、ね、正規版 AV ということで、ちょっ
とすごい大変ね嬉しく思ってます。ありがとうございます。はい、今ね取材のインタビューが終わりました。終わりました。でもなんかやっぱ楽しい。でなんかねちょっと可愛かったのがちょっとね、うん、あのカメラマンのね男の子がね、うん、なんかねセッティングしてる時にねカメラ緊張してたのカメラがずっとこうやってセッティングでプルプルして可愛いと可愛すぎる。でしかも。なんかその時マスクで表情わかんなくて、でちょっとずっと無表情で、なんかこの人なんかちょっと何怒ってるのかなってちょっと不安だったんですけど、でもなんか記念写真をスタッフさん一人ずつ撮りたいですなって、でなんかその子がなんかマスク撮った瞬間めっちゃニコニコしててめっちゃ可愛いと思いました。めっちゃキュンキュンしてる。可愛い。ちょっとあの子タイプかな。ミルクティーをもらいました。はい、ベビータップかわいい。いただきます。はい、うまい。おいしい。最高。これから頑張れるよ。頑張れた。いや、いや、いいかも。はい、まずは今日はインタビュー終わりました。はい、でこの後ちょっと移動して、はい、移動じゃないや、ここであのなんかその一般の男性、うんうんうん、のファンのなんかその感謝祭みたいな感じで、うんうん、直接あのお会いしてありがとうございますっていうのをやっていきたいと思います。はい、すごい。店長もやるみたいな。店長やります。頑張ります。台湾版ハグ会で行ってきます。时间到了，我们就直接锁起来了，我们封关了，就不能让大家再报了。现场如果你有 AB Plus 的 VIP 会员，你没有报名的，你现场也不行，要线上报名，然后今天只能来报到。现场是没有报名的名额的，所以你没有在这个之前这个报名的残念了，残念了，只能用眼睛来看那个女生。哎，こんな感じで、あの発会が終わりました。台湾でも発会しました。なんかみんなでもなんか日本と同じでなんかそのハグしてるその感じの雰囲気とかはなんかすごいなんか日本人の反応とすごい嬉しい感じ、なんかちょっとこうなんか緊張してる感じとかなんかすごいなんか見ててなんか一緒だなって思いました。でなんかちょっとやっぱハグしたりとかすると男の子がやっぱちょっとこうなんか触れてたりとかしてるのがすごい可愛いなと思いました。すごい楽しかったです。こんにちは。になります。はい、これからちょっとなんかあの一日店長みたいな感じで、皆さんと触れ合って台湾の皆さんと触れ合って最後が書いていきます。これがラストです。でもめっちゃ一日元気です。なんか最初の時よりもなんか3日目の方がめちゃくちゃ元気なんですけど、ずっと元気。やばい、楽しい。じゃあ行ってきてと。みんな台湾の皆さん大好き。セクシー。はい、お願いします。
敷你很超敷衍。さあ店長。店長。じゃあ、ぜひお願いします。はい。有美 M 酱，现场的 JR， 现场的黑夫人，人啊，我们麦克风一直断线，人三人啊。OK， 兄弟们，来。それからちょっとあのファンイベントなんかすごい人が今めっちゃいます。やばいですよ、やばいですよ、見てますでちょっとあのちょっと一人一人ちょっと台湾の人と触れ合っていこうと思います。どうよ、ちょっとなんかすごいな、緊張しますね。壁にみんななんかスマホみんな向けてるのよ、やばいすごいですね。ちょっとやっぱちょっと応援してください。頑張ります、頑張ります。こんにちは、深田恵美です。ありがとうございます。イエーイ。ありがとう、シェシェ。かわいい。はい。ありがとうございます。終わりました。ファンのなんか直接なんかちょっとやっぱ話せて嬉しかったです。やっぱみんなね、なんかニコニコしててすごい可愛いなって思って、うん、で今回はもうこれで3日間の台湾終わりました。お疲れ様です。全然めっちゃ元気、すごい。でもめっちゃ楽しかったし、なんかさらに台湾がすごい好きになりました。なんか来年のね、まあ、来年の8月にまたちょっと台湾行くんですけど、あのその時もちょっとすごい楽しみだなって思います。これをね、もし最後までちょっと見てくれたら、ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。あとなんかコメントとかグッドボタンよろしくお願いします。ありがとうございました。